はい、皆さんおはようございます。 Good morning。 はい、私はですねまだ三重県にいるんですけれども、はい、今日はこれから伊勢神宮と、あとそれから阿護湾、三重県のね、あの島がたくさんあるところですごく綺麗なところがあるので、そこに行ってみたいと思います。朝はすごく晴れてて、すごい気持ちのいいドライブでしたね。え、この道すごくいいでしょう。はい、でまた橋も見えてきて、なんかすごいいい感じですよねこれ。はい、あ、向こう側にそう光の加減がすごいですね。めっちゃ綺麗。あ、めっちゃっていうのは関西弁ですごいという意味です。はい、でこちらが、伊勢神宮の前の、下宮の方の、ところですね。あの駅からだいたい5分ぐらい歩いて、でここが下宮の前です、ね、正面。はい、で伊勢神宮には下宮と内宮っていうのがあって、でまず下宮から参拝するのがいいとされています、ね、両方お参りしないといけません。はい、でこちらが下宮の前ですね。はい、まあ、砂利道になってますけれども、で向こうがあの駅ですね、伊勢駅ですね。はい、でまあ残念ながら今回は雨だったのと、トミちゃん連れていたので参拝はできなかったんですけれども、このドライブスルー参拝まあなんて不謹慎な。はい、あそこにあの鳥居が見えますね。こちらが内宮の方の、参拝道になっています。下宮と内宮の間には距離があって、歩くとだいたい50分ぐらいで、他にもバスで行くことができます。ドライブスルー参拝なんてもう神様の罰が当たりますね。はい、皆さんすいません、残念なお知らせがあります。伊勢神宮なんですが、あの今緊急事態宣言中ということで、あの駐車場が全部閉まってました。ということで、まあ、ちょっと参拝は難しい、ね、あと、まあ、トミーちゃんも連れてるのでちょっとね、車の中でお留守番っていうのもちょっとかわいそうかなって、うん、っていうのでちょっと今回はパスします。はい、あのまた次回あの行けるときにあの案内したいと思いますのでよろしくお願いします。すいません。ということで今日はこれから賢島に行ってきたいと思います。なんですがちょっと雨がね今降ってきちゃったんで、心配ではあるんですが、とりあえず行こうと思います。はい、じゃあ後ほど。 はい、ここは伊勢神宮から走っているところです、ね、山道ですね。ちょっと雨がひどくなってきました。心配だな。はい、再び車の中からです。実はあの賢島に行く途中、ね、道中で道の駅をまた見つけたので、あの道の駅伊勢島っていうんですけれども、まあ、ここのエリアが伊勢島っていう場所なんですね。はい、なのでちょっと立ち寄ってみました。でこれ伊勢エビ味噌汁、伊勢エビ味噌汁ですね。伊勢エビ、あのロブスターのことを日本語で伊勢エビと言います。はい、なので伊勢エビロブスター味噌汁、はいですね、そうなんですよ、あのロブスターは伊勢エビって言います、ね、特にこの伊勢島のこのエリアで取れる、エビそう伊勢エビ、まあ、もちろん日本全国あの取れるんですけど、特にここが有名なので、あそういう名前がついてます。はい、なのでロブスターは日本語で伊勢エビですね。ここの地名からあの来た名前です。美味しそうでしょう、味噌汁。あの伊勢エビのエクストラクトが、うん、あの抽出というかあの風味が、ね、入ってます。もちろん出汁取ってますよ、うん、The broth take out from the lobster's、ね、extract、ね、はい、美味しそう。ちょっと後でこれ食べた時のレポートもあのいずれしたいと思います。はい、そう、あとですね、あの伊勢神宮、そのトミちゃんワンちゃんが入れないっていうのは、
神社によるんですよ。はい、あの犬 OK の神社もあればそうじゃないダメっていう神社もあります。で特に伊勢神宮ってすごい格式が高いんですよ、うん、very very high class、ね、神宮ってついてるから神宮 is for the shrines for kind of emperor related also headquarters、ね、なのでちょっとあの格式が高いので、ねあのごめんねのみちゃんということで今回はちょっとパスです。すいません。またあの実は私一回行ったことあるんですけれどもまたいずれ行って皆さんに報告したいと思いますのでその時まで楽しみにしていてください。はい、ということでじゃあちょっと次の場所に賢島に行きたいと思います。なんですけど本当に雨がひどくなってきた。すごい今ちょっと土砂降りです。心配ですが、まあ、とりあえず行きます。はい、はい、まだ道の駅にいます、はい、雨が止まないのでちょっと、作業をしながら、はい待ってましたまだまだちょっと降ってますね。でもお腹空いちゃったんでごぼう天買ってきました。ごぼう天天っていうのは、天ぷらの天ね。 It's fried, deep fried でごぼう is inside. Can you see? はい、おいしそう揚げたてです、うん、あ、いただきますっていうの忘れちゃったいただきます遅いって、うん、おいしいです。ちょっとね甘いの、ちょっと甘くってでも塩気もちょっとだけある、うん、おいしいですね。で周りはかまぼこ、あの魚のすり身、ね、魚、フィッシュです。フィッシュ、グラインドフィッシュ、ね、うん、美味しいね。まあまあこういうのはベリーポピュラーなスナック、うん、うん、雨止まないかな。まあ天気予報によるとあと 1,2 時間で止むみたいなんで、でちょっと晴れるそうです。なので綺麗な景色が見せられるとお見せできるといいんですけど、うん、あ、向こうに見えるのが、賢島駅ですね。近鉄特急が止まってますね。はい、賢島に行ったんですけど I went to the 賢島 but there's no really good place to view the good view. So, あのちょっといいな景色というか展望台とかがなかったので、もう一つ友山展望台、友山公園というところに展望台があるんでそこに来てみました。まあでもちょっとね今緊急事態宣言中でロープが張ってあるんですよ。うん、So you see? そう、立ち入り禁止入れないのでここからだけ。はい、残念ですが、はい、さっきの友山公園のところからちょっと、ドライブしたところ、本当に1分ぐらいですねドライブしたところにすごいいいビューイングスポットを見つけたのでちょっとお見せしますね。はい、ここはロープ張ってなかったのであの綺麗に見えます。はい、ここです。はい、綺麗でしょう。ちょっと反転させますねカメラ。はい、ここがアゴ湾というところです。ね、It's a Ago Bay. で、ここはですね、真珠の産地なんですよ。The 真珠 production place. ね、はい。なので多分あそこ作ってると養殖をしてると思うんですけども、cultivating, はい、pearls. はい。すごい綺麗なとこでしょう。はい、よかった。今ね、ずっと雨降ってて、It's been raining, but just stopped. And I could show you this beautiful place. はい、ちょっと曇ってるのが残念ですけど、A little bit cloudy, but it's okay. I could show you. And, はい、And I hope you enjoyed this view. はい。で、なんかね、こんな感じの、本当山奥の山道。山奥の山道ですよ。はい、でも車がね通れるので良かったです。はい、
OK。サンキュー。ちょっと下に降りてきました。道があったので降りてみたらこうなってました。大丈夫かしら？すごい綺麗。わあ、こりゃ綺麗な真珠がで取れるわ。すごいね。わあ、すごい綺麗。水がすごい透明。めっちゃ綺麗。今さっきカニもいたんですよ。カニ。カニ見えるかな？ちょっとお見せできるかな？もう一回。ちょっとね、音すると隠れちゃう。あ、いたいた。あ、隠れちゃった。すごい、カニがいたんですよ。あ、あそこに大きいのいるよ。いるよ。見える？見える？見えないか。まあいいや。でもすごい綺麗な水が見えて。よかった。すごい、アゴワンめっちゃ綺麗。はい、この日は温泉に入ることができました。日帰り温泉です。なんかすごいいいホテルの温泉に来ました。で、ここにね、わらじがあるんですけれども、わらじは昔の靴です。はい、あのわらでスチローで編んでいます。これ大きいオブジェ。はい、で、これホテルの休憩室からの眺めです。すごいでしょ。やばい、ハンモックあると。ここが道の駅なんぼ。あ、めっちゃいいとこ。すごい南国な感じですね。キャンピングカーもある。はい、よかったね、トミさん。はい、今、車内にいます。夜なんですけど、今もう夜の12時過ぎてます。はい、ちょっと疲れてね、今日は一日大変だった。朝はね、少し晴れてたんですけど、伊勢神宮行って、まあ雨が降っちゃって、で、まあ中は入れなかった、うん、参拝はできなかったんですけど、それから、賢島というところに行って、まだ途中雨がねひどかったんで、あの道の駅でちょっと休憩しながら、スナック食べながら、はい、ゆっくり、賢島の方に行ったんですけど、そこはちょっと展望台がね、あまり見晴らしがいいところがなかったので、で、また次に友山、公園というところへ行って、はい、でそこはまあ良かったんですけど、ロープが張られててね、まあ中入れなかったんですけど、まあ、ちょっと歩いたら、あ、見晴らしがいいとこあったので、そこでライブをしました。はい、あの Facebook のライブは、まあ、下にあのディスクリプションセクションに、あの番組概要欄のところに、リンクを貼っておくので、よかったら見てください。はいね、トミちゃんありがとうね、今日も一緒に来てくれて。で、今日はですね、道の駅で買ったこの伊勢エビの味噌汁、ね、ロブスター味噌汁を食べてみたいと思います。ね、今作ったんで、ちょっとどんなものか紹介します。はい、これですね、はい、お湯を沸かしてですね、作ってみました。まあ、味噌汁なんで、まあ、見た目はね、こんな茶色いですよ。ただ、ロブスターの抽出液がね、入ってて、The extract of lobsters. Does it taste good? はい、いただきます。うん。美味しい美味しい。あの、青さも入ってて。青さ。The seaweed? うん、これも入ってて。美味しいです。はい、磯の香りがしますね。うん、smells of sea. うん。今ちょっとご飯も作ってるんで後で味噌汁とご飯を一緒に混ぜて食べます。これ美味しいんですよはい、 OK、 すいません、後ろが汚いね、ごめんなさいはい、ということで今日はこれで、まあ、あとは寝るだけなんで、おやすみなさい。 If you like, please subscribe my channel and hit the like and the bell buttons. はい、じゃあまた次の動画で会いましょう。またね。バイバイ。バイバイ。眠い